本日は国吉さんの超個性的なミットのこだわりを紹介。当て取りのイメージで。え、キャッチャーなのに。そう。はい、国吉さん。はい、リスナーの方からコメントで最近よくあのキャッチャーミットの肩の付け方とか、はい、どんなキャッチャーミットが好みですかと、はい、質問が来てるんですけども、こだわりあるんですか。いい質問ですね。食い気味ですね。いい質問ですね、はい、こだわりでいくと、まあ、一応これあの前回スポーツジュエンさんで購入した Z のこの青ミットね、軟式用のミットと、はい、あとまあ俺があのもうずっと使ってる往年の10年以上ぐらいから多分使っている往年の畠山のミットですよ、はい、があって、でこの2つのまあ特徴でいくと、はい、結構あの小さめ、うん、コンパクト、小さめのコンパクトのミットです、はい、まあ、キャッチャー見てると、まあ、大きくあの大きいミット、はい、といわゆるその谷重捕手とか、はい、古田捕手が使ってたような、はい、まあ、比較的なファーストミットに近いぐらいような大きいミットがあったりだとか、うん、はい、あとまあ俺の場合は本当にもうこのコンパクトの手のひらサイズ感っていうところが、まあ俺としてあのこだわりというか、まあ好み、はい、まあ、キャッチャーミットなんて多分もう好みだったりすると思うから、はい、俺の中では、まあ小さめのコンパクトのミットが好きです、はい。結構あの俺の中では、はい、小さめのミットにすることによって、はい、ハンドリングだったりだとか手の感触、キャッチングボールを受けた時の手の感触っていうところを非常に大事にしていたので、はい、比較的は小さめの、そしてまあちょっとポケットも浅めのミットっていうのを俺は好んでいる感じかな、まあ、あんまり俺肩がご存知の通り、はい、行ってしまってるので存じ上げております、はい。なんか肩が痛い分、キャッチングのところで、ね、その握り替えとか、はい、あのトップを作るスピードみたいなところを逆に補おうとところがあったから、はい、なるべくまあそういう小さめ、そしてまあ浅めの、 あのポケットというところの、ミットを選んでその肩作りをするということをやっていた。なるほど、うん、まあ、Z の新しい方はまだ肩をつけてる途中そうっていう感じなんですけど、うん、まあ畠山のミットも十何年使ってるっていうじゃないですか。いやそうですよ、はい、これはもうなんかポケット削れてる箇所2箇所ないですか。おお、あ、そのこっちとこっちな、はい、この通常のその、まあ、補給する、いわゆる俺どっちかっていうとあの親指の近くで、はい、取ろうとしてるから、はい、まあ、親指寄りのところに1個ポケットがあって、はいはい、でもう1個人差し指寄り、はい、人差し指、人差し指、人差し指のところにもう一個ポケットが2つ作ってるの、ダブルポケットの、ダブルポケット、ダブルポケットそう、ダブルポケットそうですか、はい、で、なんですか。そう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 、結構ね、多分これ見てもらったら分かると思うけど、はい、すごいくっきりさ、親指のところに1個ポケットの跡があるのと、はい、まあ、人差し指のところにポケットというか、まあ、その皮がある程度も剥がれている、綺麗に削れてますね、その2箇所が、そうそうそう、状態があって、はい、でキャッチングに集中するときは、例えばランナーがいないとか、はい、でここはバシッと止めようとか、取ろうというときには、この親指寄りのところに、はいはいはい、ポケットで、なるほど、取ってます、はい。で、もう一個はさっき言ったように、ランナーがいて走ったときに、はい、なるべく握り替えを早くしようというところで、どっちかというと、当て取りのイメージで、え、キャッチャーなのに、そう、ここで。当てて人差し指のところで当てて、まあ、ちょっとこう弾く感じで握り替えてトップを作る、くるっとくるっと、なるほど、それをちょっと深めのポケットのところでやっちゃうと、はい、どうしてもその中に取りに行かないといけないっていうような動作が出ちゃうから、はい、ここはここでもちろんちゃんとこう音を鳴らすためにキャッチング用のポケットと、なるほど、あとそのスローイング用のポケットっていうダブルポケットを作ってましたね。なるほど、はい、まあ、これもともとそうしようっていうふうに思ったんじゃないんだけども、はい、ミットを使ってると、あ、なんかこれ跡がこうそれぞれポケットが2つ作ってるなと、意識してやったわけじゃなくてプレーの中で勝手にっていう、そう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 、で自分なりにこうちょっと考えてみたら、はい、あ、確かにそのキャッチングするときとスローイングするときの握り替えるときって、はい、取ってるとこ違うなと思い始めて、でそしたら綺麗にミットもあの皮が削れているような状態になって、めちゃめちゃ綺麗に削れてますね、そこだけ、そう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 っていう感じなので、はい、なのでまあ今回 の, そ の, この新しい Z のミットに関しても、まあ、一つはそのキャッチングするところのミット、はい、ポケットと、でもう一個は人差し指寄りのちょっと握り替え用の、握り替え用のポケット、はい、っていうところのちょっと2つをこうまた作っていきたいなと思ってます。でも監督も握り替え必要ないですね。純ちゃん、はい、いいこと気づいたね、はい、おっしゃる通りだよ、ですよね、おっしゃる通りだよ
まあでも、もう一個でもやっぱり俺もさ、はい、言っても投げることまだ諦めてないのよ。確かに見た先日の動画見ましたよ、ね、国吉肩再生計画を少しずつ作ってるので、はいはい、スローイング関係ないですよねなんてもう二度と言わせないですよ。二度と言わせないですか、はい、そんな言葉が出ないような。あと僕国吉さんのミット見て思ったのが、うん、親指の、うん、まあ、芯とかあとまあこの部分ですよね、うん、この部分とこの部分がまっすぐであまり内側に入ったり折れたり丸まったりしてないじゃないですか。ここがこうとか、まあそうですね、そういうその内側に折れるのがとか、まあそっち側も内側にこう丸まってるミット、こういうやつとか、そうですね、はいはい、多いと思うんですけど、うん、国吉さん結構まっすぐ、まっすぐ、そうやね、まっすぐじゃないですか、うん、好みにかなりはよるとは思うんだけど、はい、基本俺あのなんだろう、親指基準でミットを作っていくから。なるほど。あ、前回のあれでもあったようなこの低めのキャッチングしたりとか、まあ、確かに国吉さんの低めのキャッチング、うん、そうする時って親指をこうクッと上に向けるような、まあなので、はい、親指基準に作っていってこう曲げていくと、まあここが、はい、まあ、自然的に気づいたら自然とこう一本ラインになったりだとか、なるほど。であとはまあただこうやりすぎると、はい、面がちょっと小さくなっちゃうからピッチャーにとってちょっと見づらかったりするのかなと思いがあって、ちょっとここはね、はい、開くようなことをしている。あとキャッチャーの人ってそのウェブ、うん、キャッチャーミットのウェブあるじゃないですか、はい、それゆるゆるの人とか、はい、まあ、逆にキツキツみたいな、うんうんうん、結構分かれるじゃないですかそこの好みって、うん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 、それは国吉さんはあんまり。俺はね、はい、結構きつめ、ゆるめだと、はい、ゆるすぎると、まあ、おそらくそんなことはないと思うんだけど、イメージでこう例えばタッチプレーとか行った時に、はい、緩い場合ここからなんか抜けるようなイメージがあったりだとか、まあ、ピッチングしてもそうなんだけど、はい、があるから、なるほど、ちょっとここは締めてやっていて、はい、ちょっときつめのウェブを作ってあげる、なるほど、とかっていうのは良かったですよね。使用後のお手入れはこだわりとかあります？監督の中で。使用後に関してはね、はい、まあ、もちろんこれも大前提なんだけど、はい、試合前には手入れをしない。試合前にしない？前にはしない。基本的にも試合が終わった後とか、はい、まあ、今だと草野球やってるから、はい、まあ、日曜の、夜とか月曜日とかに手入れをして、はい、で大体、まあ5日とか4日ぐらい寝かせて、はい、でそれで次の日曜日に備えると。それなこと、理由、どんな理由があってそうやってるっていうんですか？やっぱりこれもね、はい、ピッチャーに対する愛なんだけど、はい、うん、やっぱり前日とか、はい、1日前2日前とかでやってしまうと、はい、結構ボールにミットに油が残ったりだとか、はい、でそれを次の日使うとどうしてもキャッチングするとさボールについたりとか残ったりだとか、はい、で多分ピッチャーの、ね、その感覚が変わってきちゃったりするから、はい、なるほど。基本的には、まあ、終わって、まあ、普通のほこりを落としてで、オイルを塗ってでその後乾いたタオルとかで、まあ、しっかりとそれを拭き取って、はい、で数日寝かせて次に備える。なるほど。で翌週の日曜日、うん、ベストの状態でと。そうだね。なるほど。それが国吉流と。国吉流、はい、はい、というわけで以上が監督のキャッチャーミットの片付けと、うん、お手入れのこだわりというところですか、うん、なるほど。意外と監督もちゃんと考えてこだわり持ってやってるんですね。整いました。急に？なんすか？買ったばかりのミットとかけまして国吉に足りないものと解きます。その心は？どちらも肩でしょう。はい、この度私が野球オンラインサロンを開設しました。日本発祥のこの軟式野球を世界に普及そして発展させていくというビジョンをもとにオンラインサロンを開設しております。オンラインサロンの中では兄貴であったりあっぱれのメンバーとあっぱれの活動であったりだとかチーム運営戦術戦略そういったものであったりだとかあとは野球好きの皆さんで集まったオフ会やイベント企画などなどもサロン内で展開しています。サロン内の売り上げは野球途上国に野球用具を寄付したりだとかこの軟式野球を広めるための活動やイベントなどに一部使っていきたいなというふうに思ってます。ぜひぜひ野球オンラインサロンの中で国吉私と一緒に皆さん盛り上げて
いきましょう。3月のプレゼント刀スイング、色のついた平面の傾きで打球の方向をチェックし、さらに水平に押し切るような軟式無形のスイングが身につきます。このバットを使えば集中力が鍛えられ、勉強にもいい影響があるとかないのか。そして Z 軟式は復刻版 L27 キャッチャーミット、シンプルなデザインですが見れば見るほど味が出る。元西武伊藤勉選手モデル、形状安定させる2ピース構造になってます。これをはめればあなたもピースピース。チャンネル登録コメントで抽選1名にプレゼント。あのニニギの御事も使ってたと噂のキャッチャーギア3種の神器、まずは畠山捕手用守備って、2つ目はザムストのサムガード、3つ目はショックドクター。おしゃれは見えないところから、ちゃんと見てくれる人は見てるぜ。こちらもチャンネル登録コメントに3つを1枚にプレゼント。3月末に当選者発表です。お楽しみに。